こんにちは。今日は泉里香さんの簡単なプロフィールを紹介します。里香さんは日本の女性ファッションモデル、グラビアアイドル、女優、スターダストプロモーション所属、明治大学文学部文学科 A 米文学専攻卒業。生年月日は1988年10月11日、京都市伏見区出身、身長は166センチです。2002年8月12日にスカウトされ、2003年1月1日に、京都の芸能事務所スノーラビッツプロモーションに所属し、芸能活動を開始。2003年から、女子中高生向け、ファッション誌メロンの専属モデルとして活動。同年11月10日に、恋するソルジャー、彼女は意地悪、にて歌手デビューした。実写版、美少女戦士セーラームーンにおいて、水野亜美、セーラーマーキュリーを演じる。水と知性の戦士、セーラーマーキュリー、水星に。番組終了後、芸能活動を一旦休止する。2005年に映画、ご制限、極みの寄付、に出演。2007年、明治大学文学部入学。2008年に映画、クリアネスに出演。同年、ピンキのプリンセスピンキオーディションで最終選考に残る。2008年6月1日、泉里香、名義でサンミュージックブレーンに移籍。この時は、自分で撮った写真を事務所に送ったという。同年、レイの専属モデルに就任。2009年4月29日、札幌コレクション2009、モデル出演。2010年5月1日、サンミュージックプロダクションに所属。2012年6月、スターダストプロモーションに移籍。レイの創刊25周年号にあたる2013年7月号で初の単独表紙。発売日の5月23日には、パルコブックセンター渋谷店にて、初表紙記念握手会が行われた。レイ2016年2月号をもって専属モデルを卒業。今日、レイの最後の撮影を終えました。2016年4月、スタイルブック、リカを発売。同年11月、週刊ヤングジャンプで水着グラビアデビュー。ヤングジャンプから、2016年最大の収穫、と称される。これが転機となり、モデルとグラビアの両方で活躍する、モグラ女子、と呼ばれるようになる。スタイリストらに胸を出すように要求されることも多くなり、出していいんだと思うと性格も明るくなったと話している。カップサイズは、2016年の、ポ、ジャパン、によるインタビューでは、Bカップ以上と答えている。近年では腹筋運動でウエストを細くしていることもある。しかし、自身は胸が大きいことをコンプレックスだと語っている。女性ファッション雑誌はセクシーよりもヘルシーが求められるため、撮影では、胸を隠すようなポージングや、胸の谷間を消す修正をしており、仕事にも支障をきたしているという。自身の体で好きなところについては、くびれ、と語っている。2017年4月11日に写真集を発売。各書店で完売が続出し、発売3週間で3度の重版となり、同年4月24日付のオリコン週刊写真集ランキングにて1位となった。2019年、帯の専属モデルに起用される。インディードの CM で、ワンピースの波を演じる。波役ぴったりだわ。本当？金好きそうだもん。おい。2021年4月の、高めの花さん。でドラマ初主演。泉里香さんのこれからの活躍に目が離せません。